弟に対しいつも寛容で怒ることはありませんでした。ある日のこと、スサノオは生きた馬の皮を剥ぎ、その皮を檻小屋で働くアマテラスの召使いたちに投げ込み、驚いた召使いの一人が亡くなってしまいました。弟の有り余る行動にとうとう怒った火の神アマテラスは天の岩戸に隠れてしまいました。神の世界高間河原は闇に覆われ、次々と悪いことが起こりました。闇はますます深まり、食べ物をめぐる争いが起こりました。
アマテラスを岩戸から出すことができるか話し合いました。食べ物をお供えしたり、鶏の真似をして朝をつけたりします。それでも岩戸が開きません。雨の娘が岩の前に桶を持って現れました。桶のおもむろに裏返しに来た彼女は足で桶を振り鳴らし始めました。そして踊り始めたのです。
楽しそうな外の様子が気になります。力自慢のタジカラオがやってきました。とうとう岩戸が開き、光が戻りました。神々は竹を打ち鳴らしお祝いしました。祭りの